はい、でも愛の選手くんね、多分普通に戦ったら絶対に勝てないと思うので、はい、まあ、特別に今回ストリートファイター6に初実装されたモダンタイプで戦うっていうのはどうですか？いや、繁盛さん、必要ないです。え、そうだな。やっぱね、国人と同じ土俵で戦ってぶちのめしてやりますよ。なんでそんな自信あんの？クラシックでいきます。え、クラシックでいくの？クラシックでいきますよ。じゃあ今回ハイプレッシャーかけていくんで、はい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 、早速バトルスタートです。さあ、もう最速で終わらすからね。いや、こっちのセリフです。はい、いきます。はい、スタート。あ、舐めてる、あ、舐めてる、舐めてるわ。なるほど、なるほど、なるほど。あ、はいはい、国人、はい、いいよいいよいいよ。国人の配信の魅力3つ挙げて。いいよ。これはコラが出ます。コラが出ます。コラが出ます。どういう意味？コラと声がでかい。え、声がでかい。これあと1個。おー、やばいやばい。オッケー。いや、まあまあまあ、コラが3つ出ます。そろそろ本気でいくか。何言ってんの。そろそろ本気でいくか。何言ってんの。コラがめっちゃ。おらいだ。おらいだ。見て見て見て。昇竜拳が進化すると何拳になりますか。昇竜拳が進化すると。はい。待て、ほら。新昇竜拳。新昇竜拳。ちょっと待って。ちょっと今。それじゃ触れねえぞ。そうなんだよな。ストリートファイターで一発ギャグお願いします。ストリートファイターで一発ギャグ。いけいけいけ、危ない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 一発ギャグ、一発ギャグ、ちょっと待って、ストリート入ったでしょ、はい、昇竜拳が、昇竜拳が、昇竜拳が何、昇竜拳が相手が、相手の粉がいっぱい飛びます、飛びます。何何何ちゃん、カキカキ、何を言ってる、今のチャンス、今のチャンス、話してるじゃん。じゃあストリートファイターのモノマネお願いします。ストリートファイター、やばいやばい、モノマネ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 、ちょい、モノマネして。考えさせて、モッド班長。はい、いいよ。ここに勝てる、勝てるよ。何何、謎かけですよ。なんだっけ、もう一回言って、もう一回言って、なんだっけ。ストリートファイターとかけまして、はいはいはい、国と解く、その心は、はいはい、ね、どちらも、何、どちらも、どちらも、どちらも売れています。どうでしょう。はい、ダメ。今ダメだ。兄貴、ここに、ここから煽りのテンション10倍でお願いします。おい、来いよ、ほらほら、煽ってみろよ。なんだこいつ、髪つけた。なんだこいつ、なんだこいつ、髪、俺髪なんだよ、ほら。こいつ、勝利してみろ、俺の髪だよ。テンション下がったんだよ。10倍どうしたんだよ。ここに困ってんだろ、お前。ちょっと、ちょっと、ちょっと、梅原さんになくて、国人にあるものは、梅原さんなくて、国人にあるもの、はい、あ、頭脳です。頭脳バカなんだよ、頭脳。はい、終わりだ。愛の戦士、これが俺の新昇竜拳だ。まだ認めねえ。わあ、面白かったです。参りました、今日から師匠と呼ばせてください。というわけで、国人が勝利、1人目撃破です。国人おめでとうございます。すごい。ストリートファイターのモノマネお願いします。ストリートファイター、やばい、モノマネ。